せーの、ダン。え、違う、待って、神カード来た。何これ。皆さんこんにちは、オーディエオの小田です。はい、皆さん好きなようにお呼びくださいというわけで2年目、やってこう、よろしくお願いします。まだね、喉死んでるんですけど、これでも喉死んでるんだけど、寝てちょっとはマシになったかな。ちょっとだけマシになりましたね、これね。あの、本当にひどかったんですよ、昨日っていうか、もうさっきかな、さっき喉終わってたんですよ。ふえふえみたいな感じで、はい、終わってたんですよね。はい、どれに感謝してはい、というわけでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあ、今日も元気に、ドスコイドスコイと、はい、やっていくんですけれども、ドスコイやっていくんだけど、2年目、4月、1億6440万円、全然お金がないな、ヤクモさん全然お金がないですよ、どうしましょうか先輩。これで、これ確か、ワンサイでも入る距離にはいるんですけど、みんなまだ目的地からちょっと距離があるんだよね。そう、こんな感じでちょっと距離があるから、あの、今のうちに、カード駅止まりまくってこそ、こういうのとか止まって、あの、カード揃えようか、みたいな話を確かしてたと思うんですよね。はい。ちょっと前回の収録から実は丸一日空いてて、覚えてません。はい。前回のこと覚えてないっす。なんで、ちょっとね、ボンバーマン、いつ使うねん、これ、ちょっと今じゃないな。今じゃない。で、そう、ボンバーマンカードさ、そう、視聴者の方からコメントでいただいたんですけど、例えば、コンピューターがこういうところ、こういう場所にいるとするじゃん。したら、ここにボンバーマン、その爆弾置いたら、通れなくなるよねって。そう。で、通れなくなった上に、2ターン後にダメージを確実に与えられるっていう、うんちの、なんか期間短いけど爆発してダメージ与えられるみたいなもんかって思って、なるほどなって思いましたね。この声、思いつかなかったわ、俺、普通に。性格悪っていうか、いいね。いや、俺ちょっと素敵だわ。俺その発想めっちゃ好きだわ。はい、というわけでね、とりあえず、カード集めましょう。なんか、急行系欲しいね。急行系。満タンカード、ボンバーマンカードだもんね、今ね。双発プロペラとかジェットくらい欲しいな。要は特急新幹線だもんね。特急新幹線くらい欲しいな。さあ、サイコロ振ろう。6。なるほど。カール駅行けるね。カール駅でしょ。うん。宝くじもちょっと捨てがたいけど、1億6000万あるから、まあ、金はまだいいだろう。これよ。どれどれ？あれもプロペラとかあるね。はい。お、強っ！神カード来た！引き換え券は強いでしょ！うわ、来たスリ！まあ、来るかなと思ったけど、でも、なんか今回のスリは、初手4分の1なんでしょ、確定で。今まで全額だったもんね。サザエが来たりとか、なんか、うん。なんかトンネルを抜けるとそこはスリの国だったみたいなさ、うん、なんかいたよね、2010のやつとかね。今回は4分の1なんだ。へー。なんか、ちょっと優しくなった。うーわ、めっちゃ急行会なんだよ、お前。で、こいつがマミオニ。こいつマミオニだな。どう見てもマミオニ。うん。あい、だって赤のやつはサイコロで6出したし、今さっきのやつカード買ってたし、ただこいつはサイコロ振って2だったから、うん、まあ間違いねえな。間違いなくマミオニ。引き換え券いつ使おうかな。ここで使ってもいいんじゃないの、それこそ。ほらほらほら、これ強いよ、ここ。ほら、物件飛びとか、星飛びとか、スペシャルもあるでしょ？うわ、どれ買おうかな。でも、ガチ言うならこれ、星飛びじゃないか。星飛びでしょ？星飛び欲しいわ。額ちょっと安くなっちゃうけど、でも3億だからね、言うて高いけど、でも一番移動するのにね、便利だし、星飛び1個持ってけば、急行系そんなに困んないで済むもんね。だって補充できるようになるから。強いよ。星飛び持っとくっても多分でかいと思う。ダメよー。神来た！神来た！これは神！勝った勝った勝った！もうこれ勝ち！はい、これ勝ち戦、これ！これは勝ち戦、これは！これ勝ったわ！これは勝った！よーし！特製梅もしておこう。よし。いや、勝ったやん。勝ちやん、これ。あ！ナイス！さあ！危な！危な、今の！危ねえ！刀狩りなんか持ってたのかよ、お前！怖が！覚えてねえよ、そんな丸一日前のこと、おめえや！あのね、これ言っていいっすか？僕ね、もう、この桃鉄ワールドね、100年やったじゃん。あの後に、俺ね、あの、いろいろなんか見たいものあって、そっからまた俺50年くらいやってんのよ、裏で。ただ遊んでるだけのやつね。ただ遊んでるだけのやつが50年分くらいあるんだけどさ。俺だからね、もう200年近くやってんのね、これ。もう実は発売されてからね。もう200年近く遊んでんだけど、あのさ、200年もやってたら覚えられねえって。どのデータが今どうとかさ、わかんねえんだわ。
さすがに覚えられねえんだよ。刀狩りとかもつれんお前だから。なあ、要は何が言いたいかっていうと、要は何が言いたいかって言ったら、刀狩りなんかもつらん。危なかったな、マジで。でも2年目でこの手持ちはやばいでしょ。星飛びあるよ、星飛び。勝ったわ、これ。星飛び。で、満タンカードもあるでしょ。これ勝ちやな。これ勝ちやわ。ほんまに。あ、すいませんね。これ勝ちっすわ、自分。はい。これ勝ちましたね。はい。と、まあ、調子乗ってるんですけど、プラス1泊まろうか。ほんなら、もらえる金額上がってるでしょ。で、こんだけ所持金少なかったら、まあ、スリも怖くない。はい。オッケーオッケー。30万超えた。よし。で、これでまあ、ちょっと1000万の物件、ちらほら買えるぐらいの状態にしておこう。ドキャー、とんでもねえ引きしやがって。こいつ待って、入った。えぐえぐ、マジ。こいつそんな近かったんだ。ちょ社長、ちょ社長、何入ってんすか、あんた。何入ってんねん、お前。ふざけんねん、もう遠い。バカたれ、バカたれ目的地やめろ、マジで。くそ、日本一、あ、そう、日本一じゃなかった、世界一裕福。なんで海外なのに日本一なの、意味がわかんねえ、バカたれが。あなんか元気だな、俺が。なんかすごい俺元気だわ、今日。まあ、はっきり言ってね、まあ、すげえ寝たからね。お、カロリー、はい、パリーン、ベシベシ。あ、いいね、プロペラ割った。まあ、ただ豆折りだから意味ねえんだけどな、これ全く意味ないよね。あ、臨時収入、なんや。お待たせしました、第1回 CA って何、 CA って何や。キャプテンアメリカ、キャプテンアメリカ、キャプテンアメリカなわけないね。はい。個人的に通う世界のグルメ大賞が発表されまって。はい、今年の大賞は俺じゃねえか。はい、ヤクモです。どうもこんにちは。ありがとうございました。4200万。でけえ。よっしゃ。まだ人事収入みたいなのもかかるから。なんつった。まだ人事収入とかが起こる物件俺あんまり把握してないから、100年やったくせにな。100年やったんだったらそのぐらい把握しろって話なんだけど、まあ把握できてないから、なんかそういうの見れるのいいね。よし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 。ちゃんとなんかああいうね、セリフとかもね、序盤はさ、ちゃんと見ていこうよ。うん。1000万 100% ある。強。序盤はこういうの大事よ。大事なんだよ。ただね、カード売り場全然ない、この辺。星飛びがな、どう行くのが早いんだろうな、これ。飛行機かな、もしかして。この飛行機、結構、ね、戦略をまた変えて、飛行機の方が早そうだぞ、これ。ちょっと双発プロペラ使ってみよう。特急だ。えい。はい。本作ワールドでは、進行形カードを使った車両が様々な飛行機に変わりますと。うん。で、また周遊カードがなくなり、はい、タンクが表示されてますとね。はい。最大3メモリ3回使いますぞ。オッケー。もう存じ上げておりますよ、さすがに。だんだん慣れてきたわ。銃、こっちなんだ。あ、こっちの方がさすがに早いんだね。あー、確かにこっちの方が早そう。ただ、貧乏神と鉢合わせそうだね。特急だと特に。で、うんちただけだもんな。実質一本道だもんね、これだから。それよか、こっちのコール、クールを使ってこう。いや、でも遠回りすぎるかな。これ何駅？カード駅か。カード駅だったらこっち行こうかな。うん、ちょっとこっちから行こうか。みんないるしね。貧乏神ついてもこっちの方がまだなんとかなりそう。せーの、ダン！強っ！待って！神カード来た！何これ？隣に翼かけに、かけにが来たよ。やべえ、小学生カード来た。やべえ、私が考えた最強カードみたいなやつ来たよ。つえー、なんか強そう。なんか強そう。いや、てか、絶対強いでしょ。何してんねん、お前。何やってんだ、お前。ちょっとダメだな。ちょっと、いやー、なんだろう。楽しいな。楽しいな。なんかずっと楽しいな、このゲーム、本当に。俺明日からまた学校行かないとなんですけど、俺学校サボっていいっすかね。学校サボってこっちやってたい、ずっと。やーべー、ずーっと楽しいな、これ、ほんとに。神ゲーだなー。塩辛味じゃなかった、シーラーズよ。全然違う。ちょっと待って。全然違った。全然ちゃうやないか。全然ちゃうやないか、お前。すげえいいマス止まれるし、なんか、寸前のいい場所行ったね。オッケー、物件買えるだけ買っておこう。今回も全物件独占できるかな。それ以前にまずコンピューターに勝てるからだけどね、ほんとね。まずね。まず勝てなきゃ話になりませんやって話よ。だからね。うん。ね。これ、虎に翼かけにとか、
使いたいよね。使いたいっていうか入り目的地入ってさもらいたいよね。うん。え、危ねえよ。これマミオリじゃなかったピッタゲや。怖いねー。うーん、怖いねー。いや、坂にのマガタ12か。ワンチャンいけないか12。はい。俺今回なんか出目の運がいいんだよね。だからあるかもしんないよ。嫌がらせしに行こうぜ。クズだ。クズだこれ。これクズだぞ。うわ、入ったんじゃない？はぁ、嫌がらせしたから。てかこいつ2回連続66じゃん。おい、お前チート使ったな。そんな36分の1が2回連続で起こることありませんよ。1296の遠い、バカ野郎。え、てかアメリカ第二としてロサンフェンスなんだ。へえ、そうなんだ、知らなかったっすね。ロサンフェンスが2番目か。1番何？ニューヨークか。ニューヨークか。愚問だったわ。ニューヨークか。え、多分そうだよね。違った、違ったらごめんなさい。違ったらちょっと土下座させていただきますね。死ねよバーガー。宝くじに引けよ宝くじ。お前は豆鬼はね、ずっと特性で使っといてください。35万あいつ。てかこれ50万だけど、クソ遠いやんけ。でも星飛びでしょ、星飛び、星飛び18あるよ、18。何 ?SJ バウティスタ。名前かっこいいな。何スペシャル、スペシャル、スペシャルジャイアントオティンティン。オティンティン、オティンティンが出てきたな。ソヤ番号ってどこだよ。ソヤ番号どこ、ちょっとソヤ番号見に行こうよ。近くがマイナス席だらけとかありえるからね。ソヤ番号どれ、ソヤ番号。これはこれソヤ番号、バランキシャ。バランキジャ。バランキジャ。バランキなんじゃ。なるほど、ノブさんってこれだな。違うね、絶対。これかレスブリッジ。全然ちゃうね。これはこれはドーソン。あ、これがドーソンか。え、あとでも18マス。声どこ行ってん、どこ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 ね。全然わかんないんだけどね。日本わかん、日本じゃねえわ。世界地図わかんないから、本当に。こういうのは18マス。え、どこ行ってみるか。ソヤパンゴ行ってみる。正解合わせ。正解合わせ。答え合わせ、答え合わせ。どこソヤパンゴ。あ、それか。あれ俺見逃してた。あれ俺見逃してたか。あれあれ俺ここ見なかったっけ。あ、なるほどね。あ、俺バカなんだ。恥ずかしい。恥ずかしい。今の恥ずかしい。あ、俺バカなんだ。なるほどね。特急でしょ。特急持っとく。で、コンピューターなんか今回結構ぴったりちゃんとつけてくるから、足踏み持っとこうか。オッケー、これでいいんじゃないかな。そうか、ここか。あれ俺ここ見たと思ったんだけど。あ、見てなかった。あ、そう、うん、はい、じゃあ18ますね。了解。いやでも18やったら結構1マスじゃんかよ。隣一緒、それ一緒だって。 1,2,3,4,5,6。 うわー超勝ってる、超勝ってる。なんかこいつ目的地入ってからって調子乗りやがって、お前バカタルが。うわ。あ、てかさ、今更やけど、このさ、飛行機になった時さ、この空に飛ぶじゃない？あの、何？自分の駒がさ、うん、空に飛ぶ関係でさ、あれよね。あ、はいはい、こんにちは。あの、空飛ぶ関係でさ、ちゃんとマス、今いるマスのところにさ、丸が出てくれるよね。それ、なんか、うん、いいね。うわ、戦いだ。いけ。こそばゆいでしょう。いけ。うんち漏らすわよじゃねえよ。いけ。おいー。何やってんだ貧乏神。負けてんじゃねえよ。頑張れよ、うんちで。結構嫌だぞ、うんち攻撃。なあ。俺嫌だもん、知らん犬になんかうんこ投げられたらすげえ嫌やもん。これでもさ、もうあいつ入るでしょ、多分。ねえ。え、一応狙ってみる？一応狙うか。虎に翼課金にやるしな。でしょ。てか、それないとさ、あれなのよ。金が今ないからさ、ほら、2800万しかないから、ちょっとなんとかしたいね。880万円ありがとうございます。ちょっと嬉しいけどね。うん。あ、入んなかったな。あ、こいつ。外れ。おい！外れろ！これスロットってさ、5ラインにした方がやっぱいいのかな。何かしら絶対当たるのかな。いやでも1列だったら結構な確率で外れるっぽかったし。どうなんだろう。なんでお前はさっきから、お前はさっきからなんで、まあ、入れるかどうか知らないけど、入るなら入ろうよ。
入れないねこれね。どうしようか。カードはでも結構揃ってるよね俺今。カードはあるよね。双発プロペラと、あーでもなんか新幹線とか入場できるかもしれないよ。なんかすげえ下手くそなマスオさんいたな今。せーの、はい。いらん、いらんぞ。今年でももうサムネあるから。バカ野郎、バカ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 、はい、もうお前のことなんか知らない、もうプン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 。どこや。シンガポール。オッケー。シンガポール。これね、中学の時友達がね、シンガポールって答えのところね、シがね、あまりにもツにしか見えなかったから先生にツンガポールって言われてた。うん、懐かしいな、ツンガポール。高校だったかな、どちらだったか忘れたけど、うん、ツンガポール。はい、皆さんツンガポールですね、これね。違いますね、はい。シンガポール、シンガポールはなんかあれだよね、だから綺麗な街みたいな。ガム捨てたら罰金なんでしょ、捕まるんでしょ、なんかね、あんま知らないけど。星飛びなんか近いのありますか。武漢、かっけえな、武漢。あ、こんなところ精霊教会駅になってる。へえ、知らなかった。これはプーケット。マーケット見て。プーケットがあるんだ、プーケット。あ、でも売り場近いのそんぐらいか。これあれ、武漢どれ、これかこれか。あー、まあ、行ってみるか。どうせ満タンにできるしね、一回は。うん。オッケー、これにしよう。てか、あれあったよね。給油駅あったね。給油駅あったから、それも利用したい。できれば。よいしょ。どうしよう。でも、給油駅経由するんだったら、ギリギリでもいいのか。もっとか。オッケー。よし、これで、で、こいつは使い切るでしょ、これで。なんで毎回俺よりちょっとちけえんだよ、てめえ。まあまあ、いっか。まあいっか。まあいいや。まあいいよ。散々ズルしてください。散々ズルしてどうぞ。はい。その上で僕勝つんで。好きなようにズルしてください。給油駅とかちゃんと経由するべきよね、これ多分。だから、古いやつじゃなくて新しいやつ使おう。うん、多分それがいい。よし、そうしよう。いや、止まれるからな、でも問題は。これで止まれたら結構神展開なんだけど。頼むよ。11どうよ。神じゃん、神じゃん。もう予想通りすぎて、もうこれ。はい、オッケー、完璧。よし、これで満タンカード維持したまんまよ。満タンカード維持したまま、神の一手。これ神の一手来たわ。こいつでも入りそう。あ、大丈夫だった、あっぷれー。声やっぱ終わってんな、ちょっと。うん、まあでもね、取らないとま、ね、予定通り出せないからね。よし、双発プロペラカードかな、もう。あと9だもんな、ワンチャン入れるんじゃないのこれ。ダメ、バッカやろ。カードか、カードが一番、まあ平和か。1,2,3,4,5,6,7 だもんね。そうだね、カードが平和だな。これであと3出せばいいんだよ。うん、3出してやるわ、これね。はい、3出します。またか、また来たこれ。いやでも強いんだよねこれ、ぶっちゃけ満タンカード自体は。ただね、いやでも星飛びのあれが上がるって考えたら強いな。どうしよう、足踏み。いや星飛び維持できるんだったら足踏みのタイミングあんまないかもしんねえな。足踏みですよ。いやでも足踏みの取っときたかったな、ちょっとな。足踏み取っときたかったよね、強いもん足踏みカード。うん、足踏みカードね、強いんですよ。結構ね、足踏み舐めてる人多いんだけど、正直。中級者ぐらいの方はね。足踏み舐めてる方多いけど、足踏みめちゃくちゃ強いからね、これ。昔はもっと強かったんですよね、実はね。昔は、増資っていうシステムがあったから、同じ、自分が買った物件をもう一回購入することで、資産価値が上がるっていうのがあったんですよ。だから、それがあったから、足踏みね、余計強かったのよね。うん。この令和とかワールドからやり始めた人はちょっと知らないかもしれないけど、昔足踏みめっちゃ強かったんですよ。普通に超強かったからね。来たら、うわ、やったーぐらい強かったもん。ね、高えな、お前。なんか負けとんし。負けとんし、なんか。負けたんだけど、どんな、何してんの、お前。おい。おいおいおい、お前らさ、なんか、おい。社長。社長。お前、ほんと。いやーねー。もう、入りたいな、次目的地絶対。入らせて。